皆さんこんにちは。磯釣り野郎よのビスコと申します。台風10号が南にいますが、東伊豆観音ヶ根に行きました。とんでもない大うねりが入っていました。コマセを巻かずして撤収いたしました。ちなみにこれで満潮の2時間前です。皆さんも安全最優先で週末の強行は控えた方が賢明かと思います。それではさようなら。